さて、行くか。修行のおかげか、ご飯の成長が目覚ましい。今の俺とご飯の力があれば、あるいは。体調はどんどん悪くなる一方だな。ああ、まだ病気になってねえから、薬も飲めねえし、今のオラじゃ、戦っても足手まといになりそうだ。でも今のままじゃ誰もあいつらには勝てねえ。勝てるほど強くなるためには修行するしかねえんだ。ピッコロ、オラの代わりに精神と時の部屋でご飯に修行つけてやってくれねえか。おめえならきっとご飯のパワーをさらに引き出せるはずだ。僕にそんなパワーがあるのかな。ご飯、おめえも本当はわかってるはずだ。自分は修行で随分と強くなっていたことを。精神と時の部屋とは考えたな。わかった。引き受けよう。だが、強くなるのはご飯だけじゃない。俺自身も鍛えて奴らに対抗できるようになるつもりだ。ピッコロさんも、わかりました。僕、頑張ります。